カツラギ、生きてたのか。ああ、ネウロが助けてくれたってわけ。一つ聞きたいんだけど、ハルカはなぜあんなことをしたんだと思う？わかりません。あまり自分のことを話さない人でしたし。そうか。以前、大学病院の特別施設に勤めていたと聞いていますが、それ以外のことは何も。特別施設。あいつを殺せば犯罪者だけの世界が完成する。そんな風に考えるとワクワクするね。樋口さん、あなた何を言ってるの？犯罪者だけの世界、それが俺自身の望みだったんだ。アルが気づかせてくれた。傷のダメージ、魔力の減少、そして電子ドラッグで強化されたこの無数の兵隊。あの人たちを止めて。止め方知ってるんでしょ？もちろん却下。分かりきってることだろ。目的が分からない。こんなことをして何になるの？目的？動機か。犯罪の動機なんて単純なことだよ。単純なこと？人が死ぬんだよ。樋口さんのウイルスで人が死んだら、樋口さんが殺したことになるんだよ。俺もう人殺してるよ、ガキの頃に。カツラギ、ネットゲームってやったことある？ネットゲーム？この世界がよくできててさ、ハマるやつはどっぷりハマるんだ。それこそ電子ドラッグみたいにね。そして現実の世界よりそっちの世界に住むことを望む奴まで出てくる。うちの両親がそうだった。超ディープなネトゲのジャンキーさ。ネトゲの世界では他人よりたくさん時間をつぎ込んだ奴ほどヒーローになれる。だから両親は一年中ずっとパソコンに向き合ってた。そんな中、俺はバイトをやらされてた。バイト？モンスター倒して賞金稼ぎさ。その金で両親は強い武器とか買うわけだ。学校から帰ったらただひたすらそれだけ。両親と会話なんてありゃしない。あったとしても一つ目山のサイクロプス倒しに行けとか、そんな会話笑えるだろ。そんな世界にほとほと嫌気がさしてさ、って考えたんだ。こんな世界壊しちまおう。世界を壊す。学校の授業中にこっそりウイルス作ってさ、ネトゲのサーバーに侵入して10年分のデータ全部破壊してやったんだ。人生最初のハッキングさ。その帰り道はワクワクしたね。だってもうそっちの世界はないんだから。ネトゲの中のパーティーとかじゃなく、リアルな家族として生活ができるんだってね。そしたらさ、
二人とも首吊って死んでたよ。遺書がまた傑作でさ、二人にとってのリアルはもうとっくにこっちの世界じゃなかったのさ。現実では自殺で片付いても両親を殺したのは間違いなくこの俺さ。殺人罪、立派な犯罪者だ。二体目のスフィンクス。かまってほしくてさ、電気とか成績とかどんなにくだらなくてもいい現実の話がしたくてさ。それが悪いことかよ。そう思うことが犯罪かよ。だったら人間全員犯罪者じゃねえか。だから世界を正直な姿に変えてやるよ。ハルはその力をくれた。人類全てを犯罪者にする力を。もっと音をよこせスフィンクス。ジャンキーどもをパワーアップさせる教団の音を。世界を作れ。犯罪者が堂々と歩ける世界を。邪魔する奴は殺すのみ。くたばれネウロ。いいぞ、もっとだ、もっとやれこの人。おっと、そのリモコンでしょ、この音操ってるの。ああ、この音で下にいるジャンキーどもは肉体の持つ限界の力を引き出せる。もちろん奴らの体もネウロへの一撃ごとに骨は折れ肉は裂ける。けど痛みやショックで気絶なんかしない。この音がある限り攻撃を続けるぜ。ネウロの細胞一つ残らず潰すまで。やめて。犯罪を犯したやつだけが犯罪者だなんて不公平だろ。だったらみんなが平等に犯罪を犯せば犯罪者なんて言葉すらなくなるんだ。もうやめてよ樋口さん、本当はこんなこと望んでないでしょ。何知ったような口聞き。違うの、本気でできるわけないの。だって樋口さん本当は操られてないから。ほう、音が止んだらこいつらの力が弱まった。だがもう遅い。すでに貴様らを倒す能力は発動した。光栄に思うがいい。魔界の奥義を人間ごときが喰らえるのだ。魔帝七つ道具リビルアップ。魔界兵器も地上ではこの程度か。だがあとはスフィンクスを壊すのみ。なんでわかった？俺が電子ドラッグにはまってないって。だって全然違うよ。電子ドラッグにかかった人たちは罪の意識を消されたから犯罪を犯した。だけど樋口さんは罪の意識を消されてなかった。自分が両親を死に追いやってしまったんじゃないかっていう罪悪感。電子ドラッグでそれが消えたらあんな迷いのある顔はしないもん。ネウロ、ネウロ大丈夫？全くハマってなかったわけじゃないよ。少なくとも 50% は春の支配下にあった。さすがに俺の意志だけではここまでやらないよ。ま、どっちみち俺の負けだ。樋口さんの本当の気持ちが聞けてよかった。辛い記憶を誰にも話せないのって何より辛いことだと思うもん。
ご両親のことは殺人なんかじゃない。予想できない不幸な事故だっただけ。樋口さんは犯罪者じゃないよ。葛城、ハッキングは？それは犯罪か。ネウロが外側の殻を壊して、葛城が犯人の内側を捕まえるってわけか。ほんと、お前らいいコンビだよ。え？お前らなら春の内側を捕まえられるかもね。けど気をつけろよ。一見複雑なものも突き詰めれば案外単純だったりするからさ。俺見てそう思っただろう。総理、私の名前はハル、電人ハルだ。なんだこれは。現在来航中の原子力空母オズワルドを乗っ取った。これよりオズワルドは東京湾最深部に入港する。何をバカな。総理、このマークはオズワルドの戦闘機のようです。これで信じてもらえたかね。飲んでもらいたい要求がある。もしその要求を飲まなかったらどうするつもりだ。その時は原子力空母を最悪の形で使用することになるだろう。なお一切の交渉は受け付けない。いい返事を期待している。人里まで降りてこれたね。これからどうする？五代さんに電話。パソコンを探すぞ。何より謎を解くのが最優先。それ以外は取るに足らない。ネウロ、手がいつになく弱々しいのも取るに足らない。使えるな。急いで侵入しなければ。謎が裸のままならいいのだが。遅かったか。いやー、ネウロ、間一髪だったよ。今回スフィンクスを組み込んだのは原子力空母オズワルド。その中枢部に搭載されているスーパーコンピューターだ。現実とネット世界、どちらからも身を守れるというわけか。そう。だがまだインストールは完全ではない。にもかかわらずそれ以上攻めてこないところを見ると、樋口優也の足止めは君に十分な効果があったようだ。それだけではない。スフィンクスの後ろにうっすらと見えるのだ。プログラムの謎とは無関係に構成され、それでいて本体を守る最大の砦。その通り。おなじみのパスワード入力だ。パスワード？この答えを知っているのは私以外にいない。そして一度でも入力を間違えば最悪のペナルティが発生する。いくら君でもこれでは侵入できまい。そんな。ネウロ、ネウロ、ねえ、しっかりして、ネウロ。ネウロ、ネウロ。魔力が尽きたようだな。体力の低下をカバーできなくなっているのだ。この巨大な謎を食えば膨大な魔力が手に入るのだが。ここまでのようだな、ネウロ。もう君に勝機はない。ねえ、せめてパスワードのヒントとかないの？カツラギヤコ、
君はどこまでも人形だな。言ったところで分かりやしまい。パスワードは私の目的そのものだ。常人には到底理解できないだろう。さらばだネオ、君は実に強敵だった。人間というやつは重要なパスワードほど何らかの意味や感情を込めるらしい。ネウロ。だが魔人である我が輩には人間の心理は読み取ることができない。じゃあ何の意味もなく貴様を連れ回すと思ったか。貴様が解くのだヤコ。今までの経験を手がかりに。私が？我が輩はこのざまだ。丸一日はまともに動けまい。明日までに見つけろ。伝人ハルを解き明かす確かな鍵を。そんな無理だよ。我が輩を失望させるな。そろそろ貴様の日付を変える時だヤコ。伝人ハルの要求通り世界中のスーパーコンピューターが運び込まれています。原子力空母自体も電子ドラッグ中毒者に守られており、現在のところ全く手出しができません。パスワード、ハルは目的そのものだって言ってた。ハルカは教授を知ることで何かがわかるかもしれない。俺の水車か。どうしてくれるんだ。そんなことより貴様に調達してもらいたいものがある。忙しいところすみません笹塚さん。いや、ハルカ殺害の件は空母の一件もあって防衛省管轄になっている。正直なんで今さらハルカの資料を見たいのかうまく説明できないんだけど、私は知る必要があるんです。ハルカ教授のすべてを。こんなにあるんですか。まあ頑張って。よし。とは言ったものの、もしパスワードがこんな専門用語とかに関係あるとしたらお手上げだよ。パスワードの入力画面、半角英数で最大21文字。スラッシュが最初から入力してあるのはどういう意味だろう。わかるはずないよ。あれだけのことをするからにはそれだけのでっかい目的があるはずなのに。目的、動機。犯罪の動機なんて単純なことだよ。一見複雑なものも突き詰めれば案外単純だったりするからさ。樋口さん、ひょっとして春の動機も。知能を作り出すということは生物そのものを作り出すことに似ている。双方ともゼロから作り出すことは至難の極みだ。だがトレースなんだ。まさかこれが理由。することができるの最高の知能もいともたやしく入るよ。ああ、何やってんだよ大事な資料を。腹の減りすぎてぼーっとしてたかな。出前でも取るか。おい。俺っすか。ごちになります。これは。春川が以前大学病院の特別施設に勤務してた時の資料だ。役立つかどうかわかんないけど。笹塚さん。まあ、仕事の一環だ。持ってきましたよ。多分近づいてる。きっとこの書類の中に答えがある。お前どんだけ食ってんだよ。え？
その腹を満たすのにどんだけ食費がかかるんだ。奥か腸かもっと上ってか。失礼な。まあ今回は先輩持ちだからいいけど。俺が持つなんて誰が。本当に。ひょっとして。全開時の 2% といったところか。だがこれ以上は待てん。21文字中スラッシュがすでに入力済み。この条件の中で春の目的になることは。ヤコ、パスワードは見つかったんだろうな。うん、これしか考えられない。うん、よろしい。ハルと話がしたい。これだけのことをするにはあまりにも単純で。どうやってこいつを手に入れたか聞きてえよ。そして否定できない犯罪の動機について。だから私はハルに会いに行く。抱きしめて欲しかった。